りょうばです。りょうばです。こんにちは。ナンバー61、はい、61回で、この間のあのバーとか2泊3回急いでやったやだ、りょうばがバーっていけませんわあのバーって、はい、今回からはあの細かく丁寧に、はいはい、ちょっとパート分けて、まあ、パート分けて、でまず私たちが、はい、今日は一番行きたい今回の目的だった、はい、東大に行きます。東大のハンコが欲しかったのね子供みたいさっきこれの一番前のところで、うん、ただすごくあそこ海が綺麗なとこだったんですけれども、はい、まあ、海にすぐ行かずにこの海に行くまでの道が結構ね楽しかったんで、うん、いかにもなんかあのね、あの南の島っていう感じがして、うん、お天気良くてね、うん、もうちむどんどんずっとそれ言いっぱなしで、うん、あのまあ時々海見えてたんだけど結構海岸沿いをこう走ってくるような感じで、そうなのね、うん、そんなに道いろんな方法があるわけじゃなく、うん、あの結構あの宮古島のバスツアーみたいなのがあって、うん、そういうの見てもあの必ずこう今回行く東辺ヶ崎は、うん、あの行くんだけれども、みんなこう島の周りをぐるーっと回るような感じで同じ道通ってるよね。ね、そうなのね、うんうんうん、でも道すごく綺麗だった。あのあんまり電車ないしでもあるよそれと、うん、今回行くその東辺ヶ崎なんですけど、うん、私たちずっと東辺ヶ岬って言ってたの。あ、違ったの。うん、ね、でもね、私その数十年前行った時は上がり辺ヶ岬って言って言っただからそれがもうずっと耳にくっついてて、でそういう風に言ってたけど、まあ言い方がいろいろ、大抵でもなんかこういうところって、うん、半島のとこ行くと岬だもんね。そう、岬だからついつい ね、だからついついそういう風に言っちゃったんですが、はい、東辺ヶ崎です。東辺ヶ崎だったのね、はい、そうなんです。変のってことは東があったら西もあるかもね、はい、西も今度あの行かなかったんですけれどもだいたい場所は今度ご紹介します。反対側だと思います。反対側、当たり前のこと言ってますが、あのほとんどなんかあのそうだよね、東大に、うん、そうそうで大体私たちはあの前回もお話ししましたけれども、あの飛行場からすぐあの、ね、お迎えが来て、でレンタカーに乗って、あ、はい、お迎えが来てちゃんとレンタカー屋さんがほら、ね、来てくれたじゃない、はい、でそこからだから大体空港から20キロぐらいのところにこの岬が20キロって、大体20キロぐらいだって。あのホテルにちょっと寄ってから来て、うん、結構だから早く着いたもんね。そう、あのお昼前だったしね、うん、だからお天気が結構良かったっていうか、そう、朝はやっぱり綺麗だよね早起きはやっぱりいいのかしら。もうでもほんとここどこ通っても綺麗だった。うん、であんまり車がいないし、うん、でびっくりしたのは私たちレンタカー借りた時ワナンバーだと思ったら、うん、レだったそうなのね、うん、あのなんか和じゃないのがあったね、うん、で他にもレいっぱいあったから、うん、きっとなんかあの宮古島は和とレがあるのかな、うん、言ってる間に、はい、ここあの東辺があの公園になってるんだけれども、うん、入り口にね入って、あのちょうどその看板があるところから道路の色が変わって、うん、そう、それであのそれこそ電信柱がなくなって、なんかね、最初はあったんですって電信柱が。でもあの台風がね、あのそういうのが来たりなんかして、もういつもこう切れたり大変だからって、地下をね通すように、うんうん、東大までは電線が地下を、だってなんかそれこそひょろってなってて、うん、だいたい2キロぐらい、そう2キロぐらい岬だもんね、うん、だからここからは逆にすごく綺麗な景色になってね、本当に電線ないからすごく綺麗だった。ちょっと雲ちょっとほら見えてるのが灯台でね、目的の灯台で、だから灯台までは車で行けなくて、ここから歩かなくちゃいけなかったのね、うん、それが結構距離思いのほかあったんだけれども、ね、その間にいろんななんかと、これトライアスロンの折り返し地なんですって ね、それで結構有名なんですってここ、うんうん、知ってる人はだから知って、それからなんか私たちはもう東大東大とか思ったんだけど、うん、なんかこう伝説みたいな、マミヤの墓っていうのは
でね、うん、なんかすごい美しい、美しすぎる人がいたんだって。あ、この人ですか？そうなんですよ。そう、やめてください。でもうね、もうみんながね、結婚してください、結婚してくださいって、とうとうある一人の人と結婚したんだけれども、その人には奥さんがいたと。ああ、よくある。それでね、あの岩から飛び降りたとか、いろんな、いろんな伝説があって。どっちの海に飛び降りたんでしょうね。あの右側太平洋で、そう、左側東シナ海なので、ちょうど真ん中じゃないでしょうか。ドボンドボンってなこと言ってる。こっちはだから東シナの ね、 東シナ海の方が色がなんか薄くて、うん、でこのゴロゴロなんだろうとか思ったら、この石がね、津波の石なんだって。こんな大きいのが来ちゃったの。あ、後で聞いた、あの知ったんですけど、うんうんうん、あの明和の大津波、明和ってもしかしてすごい昔じゃない、うん、1771年。すごい、計算できますか。できません。でも年代物ですね、この石たちは。そう、でもこんな大きい石がゴロッと来ちゃうってことは相当大きな津波だったんだろうね。なんかこんなにアートみたいで綺麗なんだけど、結構そういう大変なことがあったって、うん、分からないね、っていうことね。本当になんかこうただ見て綺麗だなと思うんだけど、いろんなことがやっぱりあるし ね、うん、あの遠くで見えてちょっと色が変わってるところが、もしかしたら太平洋と東シナ海の境かもしれない。あ、うん、なんかね、そう、私もそう思ったんだけど、うん、はっきり書いてあるものがあまりなかった。でもなんか昔はね、そうやってあれがそうですよとかって、なんか役場の方がね説明してくださった。明らかに明らかに海の色が太平洋の方が濃いんだもん。そう、色が違うて、ね、左と右両方見てもね、だからそうなのかなとか思うんだけど、あの何しろそうじゃなくても、東シナ海の方の水が澄んでて、うん、それでサンゴ礁が見えてて、あの薄い色がね、綺麗な色がなんか、だからそのブルーと、濃いブルーと薄いブルーだけじゃなくて、いろんなもグラデーションがすごく綺麗だった、うん、でもほら、明かりによってね、綺麗さもどんどん変わってきて、でいよいよ灯台に登ります。登れる灯台の16個目なのね、これね。というか最南端、最南端、そう、うん、登れる中で最南端。そうそうそう、あの北から来て16個目。そうそう、で、あの今スタンプ手帳、はい、前からあれが目的でございます。これあと20段って言うんだけど、全部でここ97段。うん、97段もあったのね、うん、でもあの前に行ったところなんか比べると、ちょっと、まあ、そんなに、うん、あの高い方ではないっていう。はい、でも結構ちょっと大変だった暑い時は ね、それでこの出た時のバーとかね、うん、あのどこの灯台でもすごく感激するよね。そう、で出てもう景色が違うから。そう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 、ね、当たり前なんだけど360度見れるの。そうそうそう素晴らしい。上からあれしても絶対この濃い方が太平洋だよね、うん、そう、ね、うん、右側が太平洋と思うのね。うん、そうなの。それでだから結局こっち回りっていうか、何言ってんの、時計と逆回りにあの行ってるから、こっちが今度、右が今度は東シナ海、はい、綺麗な景色も見える。でこっちらっと見えてきたのが今度太平洋、はい、この太平洋がすごい、この日は静かだったけど、うん、すごい荒れる時が、うんうん、すごい荒れるみたい、うん、で結構これあのずっと伸ばしていくと、うん、あの那覇っていうかあの本島があって、最近ちょっと伸ばすんですかそうそう、あのそこの間が離れてるから、うん、ちょっとなんかよその国の人の、なんかね、なんかお船が来たりしてる。そうですよ、すごくそれ聞いた時に、うん、とか思って、こんな綺麗なところにそういうきな臭い話は嫌だなと思ったんだけど。そうね、でもね、しょうがないのかしら。なんかあの後でまた出るかしら。那覇までが279キロ。ああ、後であのね、うん、あのパラッと出ますけど、パラッと出るんですけど、これでこれ現役で活躍してるから、この子、うん、そうなので、あのまた97段降りてきて、はい、スタンプです、これが、はい、2個押してもらえるのだいたいあのいろんな灯台2種類あるのね、うんうん、そうなの、前も押してもらって、あ、ここで出て東京から1843キロ。おー、わー、来ましたね、来ました、うん、でもね、台湾なんかね近いでしょ、403キロだから、あ、ね、
結構近い近い、ね、そう、もうここまで来るとでこれ降りてまた見たら、うん、さっきと微妙に色がちょっと違ってきてね、本当に雲の多さとかなんかそれによっても日の当たり具合でね、太陽の角度で、うんうん、同じ色してる時がないとか書いてあった。あ、やっぱりね、うん、これだから一日中見てて面白いかもしれない。飽きないと思う、うんうん、だからなんか他にも書いて多分そうだと思うんだけど、結構日本で一番綺麗な海と思う。私も本当にそう思ってた昔からそれでだってここの全体的なものだけど、うん、日本のなんか有名な景勝地なんだよね、うんうん、ねえ、でこの公園自体がなんかほらあの日本の都市公園100選に選ばれて、それもちろん入ると思うな、うんうん、で戻るんですけれども、はい、さっき言わせたんですけれども、いろんな植物が結構200種類、ね、種類いっぱいあって、うん、ユリの、あの綺麗な時期はもうちょっと前に行けばね、うん、綺麗だったの。でもなんかに書いてあったんだけど、うん、ここの岬に行くには少し予備知識を持ってきます、うん、すいません2度目なのに私でも本当にそう思った、うん、あ、編集前にちゃんと行く前に、うん、そうね、うん、であの親切なあの東大近くの方が教えてくれて、うん、もっといい見晴らし台があるよって言って、あの行ってみたんですよね。あの教えていただいた通りに、うん、道路の色が変わったところを左、うん、あ右に入ってなんだけど、なかった、なかったから今戻ってきて、そう戻って戻ったらでも太平洋がすごく綺麗に見えて、そう戻ってきたら、あ、うん、この景色もう私これで満足、うん、そう、なんか叫んでましたね。ただ次回も行きたいと思うんだけど、うん、リピートしたら絶対見つけようね。もっと今度はしつこく行ってみる、うん、そうそうそう、あの1回行って諦めるんじゃなくて、そう3回4回行って探すという。この後ほら伊良部大橋行こう行こうとか言ってたから、三つ橋行きたいわとかって大騒ぎしてたんで、そう、はい、そんな感じで、でもあのお天気に恵まれて、うん、ね、綺麗な海を満喫できました。よかったね。で次回はその、はい、次に焦って行きたかった伊良部大橋です。はい、これも綺麗なのよね。伊良部大橋渡ると伊良部島と下地島があって、うん、それであの通り家とか、はい、あの下地島、それは次回ゆっくりゆっくり、はい、でいいねとチャンネル登録をよろしくお願いします。それで通り家のとこにもいっぱいあったんだけど、うん、パイナップルがすごいいっぱいあるの。うん、でもあのデザートで食べたパイナップルなんか特別な美味しさがあって、ね、やっぱりちょっと違うのかな、うん、もちろん取ったりはしませんでしたけどダメですよ